ND2000 ローレライの力を継ぐ者キムラスカに誕生す。祖は王族に連なる赤い髪の男児なり、名を聖なる炎の光と称す。彼はキムラスカ・ランバルディアを新たな繁栄に導くだろう。 ND2002 栄光をつかむ者、自らの生まれた島を滅ぼす。名をホドと称す。この後季節が一巡りするまでキムラスカとマルクとの間に戦乱が続くであろう。さあいよいよだわ。親父たちも俺がここから出るのを許してくれねえんなら、せめてこの退屈な毎日を何とかしてほしいぜ。バン先生との剣術稽古がなかったら、飯食ってガイとだべって寝るだけじゃねえか。もうなんか面白いことねえかな。ルーク、我が魂に関われ。我が やっぱりさっきの声、いつものやつか。どうしたルーク、また例の頭痛か。ガイか。大丈夫、収まってきた。また幻聴か。なんなんだろうな、風邪ったらねえ。このところ頻繁だな。確かマルクト帝国に誘拐されて以来だから、もう7年近いのか。くそ、マルクトの奴らのせいで俺頭おかしい奴みてえだよ。まああんまり気にしすぎない方がいいさ。それより今日はどうする、剣舞でもやるか。まあ残念でした。今日はバン先生が来てるから。バン様が？今日は剣術の日じゃないだろう。急ぎの用があるんだってさ。ルーク様、よろしいでしょうか。おっとまずい、ここにいるのは秘密なんだ。見つかる前に失礼させてもらうよ。じゃな。ルーク様。はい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 、わかってるって。アイレ。失礼いたします。旦那様がお呼びです。応接室へお願いいたします。わかった、下がれ。
よし、行くか。ただいま参りました、父上。うん、座りなさい、ルーク。先生、今日は俺に稽古つけてくれるんすか？後で見てやろう。だがその前に話がある。グランツ幼少は明日ダートへ帰国されるそうだ。え？なんで？私がローレライ教のオラクル騎士団に所属していることは知っているな。オラクル騎士団の首席総長なんだろ？そうだ。私の任務はオラクル騎士団を率い同志イオンをお守りすることにある。同志イオン？なんだそれ。ローレライ教団の指導者ですよ。同志のおかげでマルクト帝国と我がキブラスカ・ランバルディア王国の休戦が成立しているのです。先代の同志エベノスがホド戦争終結の功労者なら、現同志イオンは今日の平和の象徴ともいえるお方。そのイオン様が行方不明なのだそうだ。私はオラクル騎士団の一員としてイオン様捜索の任に就く。そんな、先生が帰国したら俺の稽古は誰がつけてくれんだよ。私がキムナスカ王国に戻るまで部下を来させよう。だからそうむくれるな。バン先生がいいんだよ。わがままを言うな、ルーク。グランツ幼少はいずれ戻られ、少しは辛抱することを覚えなさい。あなた、この子はさらわれた時に怖い思いをして心に傷を負ったんですのよ。そのせいで子供の頃の記憶まで失ってかわいそうだと思われませんの？シュザンヌ、お前は少し甘やかしすぎだ。ですがお屋敷に閉じ込められたこの生活は決して恵まれたものでもないでしょう。そうだよ、なんで叔父上は俺を閉じ込めるんだよ。国王だからって変な命令しやがってムカつくっつうの。それは兄上様がお前の身を案じておられるからですよ。あと3年で自由になれるのです。もう少し我慢なさい。元気を出せ、ルーク。しばらく手合わせできぬ分、今日はとことん稽古に付き合うぞ。では講釈、それに奥方様、我々は稽古を始めますので。頼みましたぞ、グランツ幼少。私は先に中庭に行く。支度が済んだらすぐ来るように。ルーク、くれぐれも怪我のないようにね。わかってるよ、うぜえな。バン先生行っちまうのか。どうしイオンとかいうやつが見つかったら戻ってきてくれっかな。ちえ、近日の稽古たった一つの趣味だったってのに。しょうがねえ、ガイも結構剣術いけてるし、明日からはアイスと稽古すっか。なるほどね、オラクルの騎士様も大変だな。だからしばらくは貴公に任せるしかない。公爵や国王、それにルークの。ルーク様！何してんだガイ。バン幼少は剣の達人ですからね、少しばかりご教授願おうかと思って。本当かよ、そんな感じには見えなかったぜ。なんだ、何かが来る。テレセクロテセ。
ルーク、聞こえないのか？え？あ、はい。準備はいいのか？大丈夫です。それじゃあ、俺は見学させてもらおうかな。頑張れよ、ルーク。へいへい。なんだ？この声は。体が動かない。これは不可じゃ。お屋敷にセブンスフォニマーが入り込んだか。くそ、眠気が襲ってくる。何をやってるんだ警備兵たちは。ようやく見つけたわ、裏切り者バンデス・デルカ。覚悟。やはりお前か、ティア。何なんだよお前は。いかん、やめろ。どれだよ、声が。これはセブンスフォニム。しまった、セブンスフォニムが反応し合ったか。ルーク、起きて起きてルーク。君はよかった、無事みたいね。あ、ここはどこだ。さあ、かなりの勢いで飛ばされたけど、プラネットストームに巻き込まれたのかと思ったぐらい。あ、そうだ、お前先生を。あ、たたたたたた。待って、急に動かないで。怪我は？どこか痛むところは？大丈夫だよ。それより一体何が起きたんだ。それにお前は一体。私はティア。どうやら私とあなたの間で超振動が起きたようね。超振動？なんだそれ。同位体による共鳴現象よ。あなたもセブンスポニマーだったのね。迂闊だったわ。だから王家によってかくまわれていたのね。だー、うるせえっつーの。ちょっと黙れ。お前が何言ったのかこっちはさっぱりだ。なんとか言え。黙れって言ったかと思えば、なんとか言えとはね。話はおいおいにしましょう。あなた何も知らないみたいだから、ここで話をするのは時間の無駄だと思うわ。じゃあこの後どうすんだよ。あなたをバチカルの屋敷まで送っていくわ。どうやって？ここがどこかもわからないくせに。向こうに海が見えるでしょ。あれが海なのか。とりあえずこの渓谷を抜けて海岸線を目指しましょう。街道に出られれば辻場所もあるだろうし、帰る方法も見つかるはずだわ。抜けるったってどうすれば海に出られるんだ。耳を澄ませて、水音がするわ。川があるのよ。川沿いを下っていけば海に出られるはずよ。へえ、そういうもんなのか。さ、行きましょう。したことねえな。安心するのはまだ早いわ。ほら、そこにも魔物がいる。ああいう魔物に接触すると戦わざるを得なくなるわ。気をつけて。偉そうに。わかったよ。お前さ、なんで屋敷に乗り込んできたのかとか、
パン先生に襲いかかったがとか話さねえの？あなたに話しても仕方ないことだと思うし、理解できないと思うわ。それに知ってどうするつもり？怪しいやつならついていったらヤバいかもしれねえだろう。何笑ってんだよ。ごめんなさい。あなたに危害を加えるつもりがないのは確かよ。今はこれだけしか言えないけど、信じてもらえないかしら。わかったよ。二人しかいないのに揉めても仕方ねえしな。どうしたの？いや、なんでもない。ほっといてくれよ。ルークも戦いに慣れてきたわね。あとはもう少し周りの気配に。だあ、もう悪かったな。魔物に見つかってばっかりで。わかってるならいいの。極端に逃げ回ることもないけれど、むやみに戦う必要もないわ。これからはもう少し魔物の気配に気をつけていきましょう。へいへい。訓練と実践って全く感じが違うんだな。でもなんとなくつかめてきた感じがする。ま、先生に比べたらまだまだだけどな。確か握りはこう、返しはこうだったっけな。剣の練習？おお、なんだよ。よりヒットを狙うのなら、仲間の動きを見つつ技の連携を考えることね。一人の攻撃では限界があるし、技から技のつなぎも頭にないと。うるせえんだよお前。誰もそんなことを聞いちゃいないだろ。ごめんなさい、いらないお世話だったわ。なんだよクソ。暗くて周りはよく見えねえし、魔物は出るし、はあ、嫌なところだぜここは。町から出れば魔物はどこにでも現れるものよ。ここが特に魔物が多いところではないと思うわ。暗いのは夜だから仕方ないわね。そりゃそうだろうけどよ、せっかく町の外に来たってのに、目が覚めたら真夜中、魔物はうぜえ、つまんねえっての。魔物もいて、今は暗くて不気味な感じだけど、それでもここは美しいところなんじゃないかしら。これほどの自然を見たことはないもの。気をつけて、今度は一体だけじゃないわ。マジかよ。ごめんなさい、私が必ず屋敷まで送るから。当たり前だっつーの。私の責任ね、本当にごめんなさい。まあ屋敷の外へ出れることなんざめったねえし、散歩がてらっつーのもいいかもしれないけどな。あなた帰りたいの？帰りたくないの？帰りたいに決まってんだろ。こんなところで何しろってんだよ。だったら無駄話はやめて、早くここから抜けましょう。散歩ならもっと安全なところに着いてからゆっくりとすればいいわ。ああ、わかったよ。うん？獣野郎が舐めてんじゃねえぞ。ルーク、魔物との戦いも慣れてきたようね。ふん、最初ちょっとビビっただけだろ。バン先生に鍛えられてたんだ。もともと魔物なんざ楽勝でっつーの。バン。あ、何か言ったか？なんでもないわ。行きましょう。出口よ。ようやくここから出られるのかよ。もう土臭い場所うんざりだ。誰か来るわ。うわあ、あんたたち、まさか漆黒の翼か。漆黒の翼？盗賊団だよ。この辺を荒らしてる男女三人組でって、あんたたちは二人連れか。俺をケチな盗賊野郎と一緒にすんじゃねえ。そうね、相手が怒るかもしれないわ。あのな、私たちは道に迷ってここに来ました。あなたは？俺は辻馬車の御車だよ。この近くで馬車の車輪がいかれちまってね、水亀が倒れて飲み水がなくなったんで、ここまで汲みに来たのさ。馬車か、助かった。馬車は首都へも行きますか？ああ、終点は首都だよ。
乗せてもらおうぜ。もう歩くのはうんざりだ。そうね、私たち土地勘がないし、お願いできますか。首都までとなると一人1万2千ガルドになるが、持ち合わせはあるのかい。高い。そうか、安いじゃん。首都に着いたら親父が払うよ。そうはいかないよ、前払いじゃないとね。これを。ああ、こいつは大した宝石だな。よし、乗っていな。へえ、お前いいもの持ってんな。これでもう靴を汚さなくて済むわ。なんだ。ようやくお目覚めのようね。おい、あの馬車攻撃されてるぞ。軍が盗賊を追ってる。ほら、あんたたちと勘違いした漆黒の翼だよ。そこの辻馬さん、道を開けなさい。巻き込まれますよ。師団長、敵がローテルロー橋を渡り終え、橋に爆薬を放出しています。おやおや、橋を落として逃げるつもりですか。コンスロット軌道確認。敵はフィクスフォニムによる武術を発動させました。橋が爆発します。タルタロス、停止せよ。武術障壁起動。了解、タルタロス停止。武術障壁起動。ありゃマルクト軍の最新型陸上装甲艦タルタロスだよ。マルクト軍？どうしてマルクト軍がこんなところをうろついてるんだ。当たり前さ。何しろキムラスカの奴らが戦争を仕掛けてくるって噂が絶えないんで、この辺りは警備が厳重になってるからな。ちょっと待って、ここはキムラスカ王国じゃないの？何言ってんだ、ここはマルクト帝国だよ。マルクトの西ルグニカ兵やさ。冗談じゃねえぞ。この馬車は首都バチカルに向かってるんじゃなかったのか。向かってるのはマルクトの首都、偉大なピオニー旧姓陛下のワス、グランコクマだ。間違えたわ。冷静に言うなっつうの。なんで間違えるんだよ。土地勘がないから。あなたこそどうなの。俺は軟禁されてたんだ。外に出たことねえんだから分かるわけないだろ。なんか変だな、あんたらキムラスカ人なのか。いえ、マルクト人です。訳あってキムラスカのバチカルへ向かう途中だったの。シャーシャーと。それじゃ反対だったな。キムラスカへ行くなら橋を渡らずに街道を南へ下っていけばよかったんだ。もっとも橋が落ちちゃ戻るに戻れんが。マジかよ。どうすんだおい。俺たちは東の園芸部を経由してグランコクマへ向かうが、あんたたちはどうする。さすがにグランコクマまで行くと遠くなるわ。園芸部でキムラスカへ戻る方法を考えましょう。歩いて園芸部へ行くよ、観光がてるさ。園芸部はここから東だ、気をつけて行きなよ。ここが園芸部ね。へえ、
今時徒歩で旅行かい。何か文句あるのかよ。いや、そうじゃないけど、盗賊とか魔物とか危険だろ。普通は辻場所を利用するからさ。ちょっとよろしいですか。ここから木村須賀へ向かうにはどうしたらいいでしょう。ローテル老橋が落ちたらしいから、南にある開通ルの検問所へ向かうしかないだろうね。ありがとうございます。いや、それじゃあね。検問所か。旅券がないと通れないわね。困ったな。大丈夫だろ。ファブレ公爵の息子といえばすぐ通してくれるって。それより村を探検しようぜ。俺、町に出るのって初めてなんだ。探検はともかく、出発前の準備は必要ね。今日はここに泊まりましょう。しかし、なんつー田舎だ。これじゃ宿屋も期待できねえんじゃね。ルーク、あなた文句ばかりね。まともなベッドや飯が欲しいだけだっつーの。たく、屋敷にいた時はこんなこと考えもしなかったってのに。ローテル老橋を通れない以上、すぐにバチカルには戻れないわ。あなたが欲しいと思っているような食事は当分取れないかもしれない。食い飽きた屋敷の料理が恋しくなるなんてな。ここの宿屋が嫌なら無理に行かなくてもいいわよ。すぐに出発して日が暮れてから野宿でも私は構わないわ。冗談。どんな宿でも野宿よりは万倍マシ。もう文句言わねえって。そう、じゃあ行きましょう。早く帰りて。へえ、うまそうなリンゴだな。お客さん、お金。なんで俺が払うんだ。決まってるでしょ。お店の品物を勝手に取ったらダメなのよ。だって屋敷からまとめて支払いされるはずだろ。で、そうか、ここはマルクトだったな。マルクトでもキムラスカでも普通はお店で買い物をするときはその場でお金を払うものよ。金なんて持ってねえよ。魔物が落としたお金があるでしょう。ああ、そっか、金貨じゃねえから忘れてた。おい、金を払わないなら警備軍に突き出すぞ。払わねえとは言ってねえだろ。で、どうしたらいいんだ。じゃあ、買い物の仕方を教えるわ。買い物の仕組みも知らないなんて、貴族ってみんなこうなの。食料庫のものは根こそぎ盗まれてる。北の方で火事があってからずっと続いてるな。まさかあの辺に脱走兵でも隠れてて食うに困って。いや、漆黒の翼の仕業ってことも考えられるぞ。漆黒の翼ってやつらは食べ物なんか盗むのか。食べ物なんかとは何だ。この村じゃ食料が一番価値のあるものなんだぞ。なにせこいこと言ってんの。盗まれたんならまた買えばいいじゃん。なに、俺たちが一年間どんな思いで畑を耕してると思ってる。なあ、ケリーさんのところにも食料泥棒が来たって。お前、俺のところで盗んだだけじゃなくてここでもやらかしたのか。なんだと。まさか、あんたがうちの食料庫を荒らしたのか。
泥棒は現場に戻るっていうしな。俺が泥棒だっていうのかよ。うちの店先からリンゴを盗もうとしただろうが。よし、お前を役人に突き出してやる。このまま捕まった方がルークのためかしら。大変だ。こら、今軍のお偉いさんが来てるんだ。おとなしく欲しいよ。おとなしくなってしてられねえ。食料泥棒を捕まえたんだ。違うって言ってるだろうが。ローズさん、こいつ漆黒の翼かもしれねえ。きっとこのところ頻繁に続いてる食料泥棒もこいつの仕業だ。俺は泥棒なんかじゃねえっつってんだろ。食い物に困るような生活は送ってねえからな。おやおや、威勢がいい坊やだね。とにかくみんな落ち着いてくれ。そうですよ、皆さん。大佐、なんであんた。私はマルクト帝国軍第三師団所属、ジェイド・カーティス大佐です。あなたは。ルークだ。ルーク。ルーク。なんだよ。忘れたの？ここは敵国なのよ。あなたのお父様ファブレ公爵はマルクトにとって最大の仇の一人。迂闊に名乗らないで。え？そうなのか？そうよ。あなたの父親に家族を殺された人たちがここには大勢いる。無駄な争いは避けるべきでしょう。どうかしましたか。失礼しました、大佐。彼はルーク、私はティア。ケセドニアへ行く途中でしたが、辻場所を乗り間違えてここまで来ました。おや、ではあなたも漆黒の翼だと疑われている彼の仲間ですか。私たちは漆黒の翼ではありません。本物の漆黒の翼はマルクト軍がローテル老橋の向こうへ追い詰めていたはずですが。ああ、なるほど。先ほどの辻馬車にあなたたちも乗っていたんですね。どういうことですか、大佐。いえ、ティアさんがおっしゃった通り、漆黒の翼らしき盗賊はキムラスカ王国の方へ逃走しました。彼らは漆黒の翼ではないと思いますよ。私が保証します。ただの食料泥棒でもなさそうですね。イオン様、少し気になったので食料庫を調べさせていただきました。部屋の隅にこんなものが落ちていましたよ。こいつは聖獣チーグルの抜け毛だね。ええ、おそらくチーグルが食料庫を荒らしたのでしょう。ほら見ろ、だから泥棒じゃねえっつったんだよ。でもお金を払う前にリンゴを食べたのは事実よ。疑われる行動を取ったことを反省するべきだわ。仕方ねえだろ、金払うなんて知らなかったんだから。どうやら一件落着のようだね。あんたたち、この坊やたちに言うことがあるんじゃないのかい。すまない、このところ盗難騒ぎが続いて気が立っててな。疑って悪かった。騒ぎを大きくしたことは謝るよ。坊やたちもそれで許してくれるかい。俺は坊やじゃない。ごめんよルークさん。どうだい、水に流してくれるかね。別にどうでもいいさ。そいつはよかった。さて、私は大佐と話がある。チーグルのことは何らかの防衛手段を考えてみるから、今日のところはみんな帰っとくれ。どうしイオンがなぜここに。
同志イオン？ローレライ教団最高指導者よ。ちょっと待てよ、イオンってやつは行方不明だって聞いてるぞ。あいつを探すからってバン先生帰国しちまうって。そうなの？初耳だわ。どういうことなのかしら。誘拐されている風でもないし。俺あいつに聞いてくる。やめなさい。大切なお話をしているみたいだから明日以降にしましょう。なんかムカつくぞ。なんか納得いかねえな。やっぱりあのイオンってやつに直接話を聞かないとすっきりしねえぞ。焦らないで、明日になればお話を聞く機会はきっとあるわ。とにかく今は宿屋で休みましょう。ムカつく。連れを見かけませんでしたか？私よりちょっと背の高いぼやっとした男の子なんですけど。あ、いや、あれはちょっとここを離れてたから。もうイオン様ったらどこ行っちゃったのかな。イオン？どうしイオンのことか。イオン様ならローズ夫人のところにいらしたわ。本当ですか？ありがとうございます。あ、ちょっとあんた、なんで同志がこんなところにいるんだ。行方不明だって聞いてたぞ。はあ、そんな噂になってるんですか。イオン様に伝えないと。あ、おい結局訳を聞けなかった。そうね。でも彼女はフォンマスターガーディアンみたいだから、ローレライ教団も公認の旅なんだと思うわ。フォンマスターガーディアン？イオン様の親衛隊よ。オラクル騎士団の特殊部隊ね。公務には必ず同行するの。あんなガキでもバン先生の部下ってわけか。にしても行方不明って話は何だったんだよ。誤報ならマジムカつくぞ。あのジェイドってメガネ野郎、なんだかイケスかないやつだったな。そうかしら。将校が一般人に接する態度としてはかなり礼儀正しかったと思うけど。ふーん、ま、俺は軍人といったらうちの発光騎士団くらいしかよく知らねえし、そこんとこはよくわかんねえ。それよりもマルクト帝国のジェイド大佐、どこかで聞いたことがある気がするわ。ん？俺は軍人のことなんて興味ねえよ。知りたきゃお前が勝手に調べろよ。あなた本当に自分勝手ね。その性格を直さないと、いつかきっと痛い目に遭うわよ。ほっとけよ、いちいち勘に触る女だな。あんたたち、さっきはすまなかったな。お詫びに今日のところはタダにしておくよ。明日は開通路の検問所へ向かいましょう。橋が落ちた状態ではそこからしかバチカルには帰れないわ。あとは旅券をどうするかね。あ、なんか腹の虫が収まらねえ。このままじゃ帰るに帰れねえぞ。呆れた。まだ怒ってるの？当たり前だろ、泥棒呼ばわりされたんだ。なあ、お前チーグルって知ってるか？聖獣って言われてたけど。東ルグニカ平野の森に生息する草食獣よ。始祖ユリアと並んでローレライ教団の象徴になってるわ。ちょうどこの村の北あたりね。明日になったらその森に行く。行ってどうするの？そいつらが泥棒だって証拠を探すんだよ。無駄だと思うけど。うるせえな。もう決めたんだ。あれだけ文句を言っていたのに普通に眠ってる。こうしていると普通の男の子なのにね。何覗き込んだんだよ。ごめんなさい、起こしちゃったよね。バッカ、お前
人の寝てんのまじまじ見てんじゃねえよ。さっさと寝ろよ。そうね、そうするわ。おやすみなさい。たくよ、何なんだよ。